ムロ、行きます。偶然にも連邦軍の秘密兵器ガンダムのパイロットとなってしまったアムロ・レイ。彼を乗せたホワイトベースは乗組員の大半が民間人という状況の中で連邦軍本部ジャブローへの降下を命じられてしまう。連邦軍の V 作戦を察知しホワイトベースを追っていたジオン軍の赤い彗星シャア・アズナブル少佐はこの機を逃さずに攻撃計画を立案する。しかもそれは大気圏突入直前に攻撃を仕掛けるという前代未聞の作戦であった。アムロ、アムロ、どこにいるの？アムロかい？やつなら部屋に引っ込んだままだぜ。また？いつの間にか戦争をさせられている。アムロ、食べるもの持ってきたわよ。食べたくないんだ。食べるものも食べなくっちゃ。アムロ、あなたがガンダムに乗って戦うしかないんだから。やれるとは言えない けどやるしかないんだ。じゃあ、一体どんな男なんだ？アムロ、ホワイトベースが進めねえんだ。敵のモビルスーツを落としてくれよ。やります。相手がザクなら人間じゃないんだ。僕だって。
がアムロ君ね。敵フィールドを制圧したみたいだな。その調子で頼むぜ。さすがだな。モビルスーツがまだ邪魔してくるなんて冗談じゃないぞ。隊長が出現している。早いとこ片付けしまってくれよ。そいつさえやれば制圧できるんだからさ。僕が一番ガンダムをうまく使えるんだ。すごい、ハムロがあんな戦い方をしている。行け。
アムロがやってくれたのか。これでそのフィールドは僕たちのものだな。守備隊長がいない時も油断するなよ。隊長機が来て守備に回ることもあるんだ。行け、ホワイトベースには近づけさせるものか。時間がないぞ。敵はどこまでついてくるつもりなんだ。行け。クラウン、何をやってる。敵の銃撃の来るところは分かったはずだ。接近して叩け。それではザクの性能は発揮できん。はっ。しかし銃撃が激しくって。これで激しいものか。よく相手を見て下から攻めてみろ。今度こそシャアの動きに追いついてみせる。これで何度目なんだ、アムロ。モビルスーツの性能の違いが戦力の決定的差ではないということを教えてやる。まだだ。やるようになった。このモビルスーツは化け物か。
構わん。敵のモビルスーツとて持ちはせんのだ。なんとか耐え切ったか。やれやれだぜ。アムロは戻ってないんですか。大気圏を突破する性能はない。気の毒な。しかしクラウン、無駄死にではないぞ。あった、大気圏突破の方法が。間に合うのか。冷却シフト、耐熱フィールド、前回の接続。あのモビルスーツ、単独で大気圏を突破できる能力を持っているというのか。あの木馬も船ごと大気圏突入をしているとなればあり得るな。残念ながら。アムロ、応答して。無線回復、これより着艦します。なんとか大気圏を突破したみたいだ。